はい、おはようございます、株式会社マジックワークです。本日の、安全運転の心得、今日は、重点項目として4項目挙げますので、しっかり守って安全運転に努めてください。1、スピードの抑止。2、車間距離の保持。3、交差点左折安全確認の励行。4、常に心にゆとりを持って運転すること。今日もですね、朝から大変暑くなっておりますので、熱中症対策をしっかりして、作業に挑んでください。以上、今日も一日安全運転安全作業でよろしくお願いします。